ポール、LSD は何回ぐらい使ったの？4回くらいちゃうかな。どこで手に入れたのかな。どこでって、一応違法やからね。そんなん言うやつはアホやで。せやろ？そういうことはプライベートなこととして隠しておこうとは思わなかった？でもまあ、新聞記者に聞かれたとき、嘘ついてすっとぼけるか、ほんまのこと正直に言うか迷ったんや。で、ほんまのことを言うてもうたんやけど、でも言いたくはなかったんや。自分のやり方を通してたら、誰にも言わんかったんやろうけど、このことについての俺の発言を広めようとしてるわけでもないし、その新聞記者はマスメディアの人間やから、そいつが記事にしたりせんかったら、プライベートなこととして終わってたんや。そいつが黙っとったらな。でもその記者は広めたかった。せやし、そいつの責任や。せやろ？俺のせいちゃうやん。でもあなたは有名人だし、そもそもあなたがそういう発言をしたんだから、それが記事になるなんてことわかるでしょう。まあな、でもほんまのこと喋っただけ。隠さんとな。それで何をみんなキレてるんかわからん。ファンにドラッグを勧めていることになるとは思わない？ファンが俺がドラッグを使ってるからっていう理由だけで同じようにドラッグを使うようになるとは思わへん。せやろ？でもな、論点はそこちゃうねん。俺はただドラッグをやってるかやってないか聞かれただけ。それがどんだけの人の耳に入って、下手しいドラッグを使うようになるか、それは新聞とかテレビにかかってるんじゃん。つまりな、今この瞬間で言うとあんたがそれを広めようとしとんねん。イギリス中の家庭に流れるやろ。俺的にはそんなこと望んでへんの。でもあんたは俺に正直に答えてほしいと思ってるやろ。俺は正直もんやけど。でも有名人として発言に対して責任というものがあるでしょ。責任があるんはあんたらや。そういうことを広めんようにする責任はあんたらにあんねん。わからんちゃな。俺自身がわざわざそんなことを広めようとするわけね。あんたらが黙ってたら俺もそうするってこっちゃ。